ですね、サフでございますが、はい、サントリーのユーザーなんですけれども、はい、どうもありがとうございます。はいはい、最近のなんか、新聞とかテレビにずいぶん出てるんですけれども、はい、それについて伺いたいと思いまして、お電話をしました。はい、ありがとうございます。はい、それでは、お客様の貴重なご意見をお伺いする担当部署に今おつなぎいたしますので、はい、お願いします。少しお待ちくださいませ。はい、どうも。お待たせいたしております。お電話変わりました。こんにちは、お酒の担当の者でございます、はい、お伺いいたします。はい、こんにちは。はい、こんにちは。ですね、私はそのサントリーの、はい、ヘビーユーザーなんですけれども、で、それで、ありがとうございます。はい、最近のですね、サントリーの法律、政治の法律に違反をしたとかですね、はい、いうことが出ておりまして、はい、で、それで非常にその、不具合を、僕たちの、で、その、我々の彼が、はい、そういうような、はい、政治の上の法律に違反するようなことに使われていたっていうことになるわけですので、はい、非常にその、私も心を痛めているわけです。で、それで、その、今、言われている、その、政治の法律に違反をしたっていう話は、本当なんでしょうか？サントリー、大阪本社に電話しました。サントリーのお酒が好きで、サントリーの文化も好きでした。だいぶ前ですが、開口兼ファンでした。ベトナム戦争に反対です。当然のことです。もちろん、サントリーもそうです。そのサントリーがとんでもない行動をしまして、ヘビーユーザーとして残念です。また、我々の支払った金額が安倍晋三の不正な選挙に使われたことに大変ショックを受けました。サントリーの社員に罪はありません。安倍晋三という最低政治家、こんな奴と付き合っているサントリーの人間は誰なのか？本当に残念です。